よいしょ。置いてますかね、皆さん。ちょっと待ってね、BGM ちょっと小さめです。よし。はい、カワンヘッドさん、こんばんは。突然で本当申し訳ございません。これだけは、話さなきゃいけないと思って。ちょっと私の手違いで、今までの夢見ともねの姿を、エジグッてなくなってしまいまして、本当申し訳ないんですが、ほんと突然で、X の方ではびっくりされてた方多いんですが、ちょっと、夢見ともねの方は終了させていただきまして、今日から、バニラエルトとして、配信活動を続けていこうと思います。よろしくお願いします。バニラエレット自体、実を言うと、一番最初私がデビューした時はバニラエレットという名前でやってきました。で、途中で、ちょっといろいろあって、夢見ともねという名前で、やって、それが定着してたんですが、まあ、ショート動画でも言いましたが、初心に戻ってバニラエレットとしてもう一回、リスタートってことでやっていこうと思いますので、初めての方が多いと思います。この姿とバニラとして会う方はね。だって、まあ、魂は一緒なので、魂は一緒なので、今後とも、出会い方は同じで結構です。楽しんでいただけたら幸いだと思います。さて、
ことはね、ある意味初見って感じですね。まあ、そんな感じで、よろしくお願いします。ね。私も、ちょっとまず、こんなことになると夢にも思わず、昨日から格闘してたんですけど、どうしようもなく、まあでもぶっちゃけボーダーカウンって 5M、GTA やってた時から、バニラエレット名乗り始めてから、ちょっと戻りたいなという気持ちは少しあったのでね。まあ、なんか、こういうきっかけって突然で、これも、あれなのかなと。偶然は必然って言うけどね。そうだね。名刺の方もまだね、間に合わなく今日は。スタンプはね、直したんですけど、手間書いておくまでちょっと追いつか。今日一日いろいろやってたんですけど。よし、じゃあ、ショートも開けだし。いろいろちょっとやったので、早速ですが、モンハンの方やろうと思います。ちょっと部屋移動しますね。よいしょ。つちゃ。こっち。おや。通ってるでしょ？こっちの準備が全然終わってなかった。よいしょ。使ったよ、チケット。それだけ大変なんです。それだけいろいろ変えるのって大変なんだよ。やっぱり、救命で使ってる名前でやってるのは全部変えないといけない。NTE もそうだけど。あ、そう、ロビー番号とかやってないからちょっと待ってね。ロビー。慌ててるのがよくわかる。ミッシュだよ。RU34。ちょっと待って、ほんとごめん。やば。OBS で見ようと思ったけど。チャット欄で見なかった。W5WM。
ガーヘッドさん、ナイスポーありがとう。頑張りますよ。FTLNX さん、こんばんは。ってくれてありがとうございます。よいしょ。あ、切れてる。あ、ごめん。教えてくれて助かった。サンキュー。よいしょ。いいよね、この雰囲気。いいですか？皆さんからの言伝がたくちょっと待ってさんあります。あ、髪型変えちゃう。なんだっけ。これ変えていいかな。よし。お知らせだよ。寄ってって。お、バーヘッドさん出る。ええ、受け取りありがとね。さて、今日は何行こうかな。お疲れ様です。はい。何が必要か教えてください。僕が伝えます。今日の配信番日は油かにあ、むずわい、いるくて。今ので依頼達成。朝飯前だね。よいしょ。油谷ではあ、ヌースター行こうよ。上位のヌーさんなら何でもいいでしょ。美味しいよ。ちょっと待って。ポート。まあ、乗った入ってみや。クエストの受注承認しました。うん、それも消しといた。捕獲全然 OK。何がいいかな。これでいこうかな。
アイテムも注意したっけ？よし。はい、お待たせしました。行きましょう。お願いしまーす。よいしょ。ギルドからの支給品がありますよ。タタタタタタタンタンタン。僕も準備するね。ここ。よいしょ。ここ。よろしくね。やあ。これより退却しここ。セイフ。よっ。あ、カレッテル君のされた。といえば。ちゃ。しまった。ちゃ。ふふ。ちょっと出させる。出させろ。よいしょ。うわーっと。危ないなぁ、まったく。わお、君やで。ちょっと待って、ふふ。ちょっと、完全とどめ刺しにしたよ、今。ここ。追加の支給品です。セクレットポーチのご確認を。やっぱりね、いつもの格好が一番ですよ。ここ。やあ。多分。よし。
あ、いや、これもしかして昨日のアルシブルーデのまま麻痺立ちじゃなくない？嘘。ごめん、ごめん。ちょっと一回タイパインしてきた。落とし物がありますよ。え。わ、やっぱり昨日のままじゃん。動けない。ここ。よくよく考えたら昨日配信終わった後、みんなにありがとう言ってすぐ落ちて、昨日なんだよね。と。あ、早かった。これは。スムの方、元だ。ドアを。ありがとう。助かった。ありがとう。わか。いや、場所悪い。
がとう。はい、お疲れ様。ありがとう。無事の達成お見事です。あれ、ヌースタンプなんだっけ？特別なお知らせだよ。あグラビか。あ、じゃあね。ラグモチャレスピンビ。このクラビはどこでもいいんだっけ？上位のって書いてある。書いてない。どこでも良さそう。了解。あれが一番悪いよね。何があったな。歌声じゃないな。あ、そっか。谷じゃないもんね。イベントクラビはね。なるべくなカニの方行きたいけど。
きやってて。だとも、ペリア視点ボンテは大したものもらえないのでやらんでもいいとはいえ。まあまあまあ。はい。アルクこれは、あ、これもどっちなんだ。グラビン、名前すなった。グラビモスとか言うせねんだ。グラビモスはさ、なんかボーディ上ってかああいうとこが多いよね。まあいいや、これ行こっか。では張り切ってお願いしますね。とってもそこだった。しれっと自分の姿に似せていく。しれっと似せていく。違うねえ。これで、足は長い方。よし。あ、ごめん、お待たせ。じゃあ行ってみましょう。お願いしまーす。一緒に頑張ろうね。腕が鳴るね。あ、エビボアじゃないけどいいか。状況に対応します。
うまく使ってください。よろしくね。よっ。戻ります。よし。うわっと。あれさあ、いけない。あれ、蜂を釣れた。やば。アップ禁止。あ、終わった。よかった。ドゥー、気合わせかいたべー。こういった、クップ破壊するって余計入らないダメージ。ラグモチャレスピンビ。あ、もう入ってない。危ない危ない。めっちゃ入るよね。確かね。普段のランプでは見ないダメージがよく出る。特別なお知らせだよ。皆さんお元気ですか？よし、じゃあ、何行こっかな。他にまだ参加者もいないし。だ。お知らせだよ。寄ってって。じゃあ、ジンハトル。
あ、なんだってジン・ダハド行く？では張り切ってお願いしますね。なんかこの姿に戻ってから明日の私に戻ったからもう普通にラフな感じでやれてるのがもう自分でもわかる。ベイボーガンいろいろやってみようかな。カレンともねて。おお、アーティアか。腕の見せ所よ。間違いないわ。おお、アーティアか。腕の見せ所よ。古代の技じゃな。やってみよう。これでよし。ちょっと待ってください。火炎弾とかも貴族性攻撃強化でいいのかな？トントンはいいかな。ブレーク置いてやってみよう。違う。よし、戻せ。じゃあ行きましょう。一緒に頑はい、張ろうお願いします。行こう。どこまでも高みを目指す。きっと誰にも真似できないでしょう。ポンツーチョチッ。すごく怒ってる。気をつけて。
頑張ろうね。よろしくね。なあ、痛い。ダメ。まれない。いや。うわ。ここ。クエンダウン、クエント。レッツゴー。どっちも言われた。通信かなこれ。年もね。
やっぱりちょっと助かったよ。ありがとね。ごめん。ありがとう。助かった。よし。ここやられた。あ、ごめん。ちょっとリベンジ行こう、リベンジ。私の喉がおかしくなってやったから、あんまりパリしてないし。くださいね。映ってる？ちょっと待ってね。準備もろもろ、どうぞお忘れなく。
わはは。よし、行こう。お待たせ。一緒に頑張ろう。よし、リベンジ。どこまでも高みを目指す。ここ誰にも真似できないでしょう。いたターゲットだよ。わあ、やっば。です。ありがとね。ねえ、ウスト。逃げらんない。コブラ、コブラ。助かったよ。これならいや、見えない、見えない。よし、やっと、ここ。ありがとね。やっと。しまった。楽しそう。角張ってで乗り心地は最悪です。よいしょ。おりゃ。
危ない危ない。当たるまでしつこいね。うわ、やっばいです。危ない。うん。うわー、角度的に分かんづらい角度だった今。よっ。今のは読めてたと。動くだ動くだ。よし。ありがとう。ありがとう。え、嘘、取った？ちょっとアイテム補充してくる。よいしょ。これちょっとごめん。ここにはバンって。いってらっしゃい。やってしまーす。ここやあやあここ動けない。
そうないぞ。ひどくない？フォーカス。よし。よいしょ。ナイス。なんか遠いな。こっち来ないで、こっち来ないで、こっち来ないで。あ、もう、本当に。大丈夫ですか？必要なものがあれば補充していってくださいね。ここ気にしないで。すまない。ありがとね。なんかガーヘッドさんと2人でやった方が気が楽なのよ。あとね、ドッペルさんとか単発のみんなとやった方が。ロイハンもガチでやる分。で、口調が悪くなっても仕方ないでございますわ。よいしょ。いいタイプ。
いや、もう倒れなかう気野菜を取ったから。よいしょ。微妙に時間ずらしやがって。へい、おりゃ、あれ、あれ、おりゃ、いながら、ポットでやけ。あ、つぶ。あー、もうほんとに。なんていうか、シールドでガードでちゅうね、人たちが、ボコスカボダメ受けてんの。しかしろーい。でも、男爵さんの方は恐怖だね、さすが。見てて思うよ。うわ、下が映る？あ、いた！レシピの、あ、運命心発配ってるんだ、二人。あ、はい、オーダーハードです。ちょっとやる気がもうマックスで、ちょっと早く出すぎまして。思わぬ強敵でしたね。焦らずに準備を整えてから再挑戦しましょう。いやー、ちょっともう、顔真っ赤だよ、今。わふ。トレニスさんでいいのかな？アントネームお願いしまーす。いやー、はずー。もうなんか変な汗かいたよ。変な汗がどっと出たよ、今。ミストです。はい、了解でーす。
ちょっともう一回リベンジってことね。ここ、諦めの悪い女なんで。あ、これをプロで。アップで。なんか肩がいまいちなんだよな。やっぱ家行ってもらう。お、ありがとう、ガーヘッドさん。じゃあ、今、ネストレさんはしてくれるから、もうちょい待とう。あ、了解でーす。じゃあ、貼っちゃおうか。行きたいクエストはあるかな。クエストの受注承認しました。うわ。あ、見じゃが。どんごい。これ、で、6位。規約に行きましょう、規約に。はい、じゃあ、お願いしまーす。一緒に頑張ろうね。どこまでも高みを目指す。きっと誰にも真似できないでしょう。そう、あんなこと誰にも真似ができないよ。うん。胸張って言えるね。ほら、空振ってるもの。ちょっとお尻ばっか見てないでね。あ、いた。よろしくね。よっと。いけない。全然役に立ってない。そう。
そうなあおりゃ嘘は判定してる。死んだ目で200って超すぎるやん。アイテム落ちるかーい。ちょっと待って。私武器買い込んかな。いってらっしゃい。よし。できます。お土産はないからね。ここやあここやありがとね。とにゃーんと。ダークと。ありがとね。ありがとう。おりゃ。
そこでわかるんだ。おいしょ。ああ、私の後ろにノラいたのか。でも随分私の方来るけど、私どこまでダメージ当ててないんだけどなと思ったら。わーっと。あ、ちょうどいいよ。オッケー。です。もういい？あゆやる気が空回り。ほりゃ。やっと前開いた。まあ、くそ。うわお。あ、やば、やっちゃった。
了解。なんとかする。帰ってくるまで。もしかしてもう来る？よし。大丈夫大丈夫。うわ、いた。うわ、来た。うわ、くそ。攻撃当てるまでずーっと続けるやん。いた。嘘。よいしょ。そう動けない。ナイス。
もうインタハード絶対通すウーマンになってますね。よいしょ。あ、馬だれさん。いらっしゃいませー。いらっしゃいませー。来てくれてありがとうございまーす。なんだろう、どっかで会った気がするぞ。どっかで会った気がするぞ。あ、バタナが。でさ、どういえば地球防衛軍セブンはいくつになるんでしょうか。あれ 6？ 7？ 次出るとしたらあったあった。配信全然遊びに行ってないけど、Q ちゃん元気かな。次は7。よし。ねえ、全然話題出てないもんね。で、ほら、5でさ、もうお、ナイス、お疲れ様ー。5でさ、もう、なんか、DDF10 だからそれくらいまでやってたからさ、なってたからさ、理解者が本当に7なんだろうか。11とは急に飛びそうだよね。急にFF とかドラクエのナンバーに追いついちゃいそうな。ね、そこが逆に難しくしちゃってんじゃないのかな。次回作作るのね。
ただ今までの地球防衛軍のナンバリングだと2作。じゃあ、セブンなのかな。別の世界線のセブンとして出るかも。そうだよね。だいぶ同じ世界線でずっとだったもんね。はい、ガーヘッドさん次は、頼む。オーベトはどうでしょう。ミストレさんも大丈夫？行きたいのある？遠慮なく言っていいからね。あ、お金やつね、大事。はい。あ、なんかってないよ。はーい。じゃあ、張りまーす。クエストの受注承認しました。わあ、地球防衛軍は、ものすごくウィングダイバーの強くしてくれると。でも、耐久はしょうがないよね。ウィングダイバーの性能性質上ね。よいしょ。ガンランセンしましたんで、回復するの。あ、全然大丈夫っすよ。全然私はガチ勢じゃないので。ペンサーが6問すご。うん。のんびりやるのがいいの、モンハンは。でん。はい、よろしくお願いしまーす。よろしくね。少しお待ちを。
行きましょうか。です。配信者でのみんなやってると思うんだけどさ、みんなのコメント見るよみたいなのでさ、もう一つモニターを用意するんだけど、私はね、きちってね、自分のスマホで見てるのね。これより退却します。危うく充電に切り替わってみんなのコメントが見れなくなりそうだったから危なかった。いいよ。あ、ナンチック。ハローワーキャリー。待って、早まるな。早まるな。よいしょ。だってさ、キーってもうセットするのめんどくさいしさ、一応モニターもう一個あるけどさ、置く場所もないしさ、スマホだとちょうどいいんだよね。ああ、私パソコンの USB つなげてるからね。あれ？やっぱりです。頑張れ頑張れ私。やばい、もうバニラエレクトラとや、なんか本来の私に戻った感じがすごいする。よいしょ。友達さんも楽しんでね。お互いね。お互い楽しみながら頑張ろうね。では、よっ。あ、優れた。ありがとう。そうそう、取りたいです。そうでじゃあ狩りに集中しよう。
了解。乗りました。おりゃおりゃ。おりゃ。にょーん。あ、やっぱり。ありがとうね。助かったよ。ありがとね。よっ。よっ。さあ、決定犯に切れたのか。うん。よいしょ。おーい、てい。うわー、無理だったー。おっと。嘘。沢渡さん、どうぞどうぞ。まだ一枠空いてまーす。よいしょ。食わない。はい、お願いしまーす。危ない。うわ、絶対イカスライマーになってる相手。うわー、いや、おいで。このラッシュはきつい。助かります。
いいぞ。うわー、こっち来んなよ。ここ。急に悪口言うの？うん。モンスターの落とし物がありますよ。注意を引いてみるね。僕やダンサーをずっといっぱい違うわ。よいしょ。わーい、痛い。すいません、ほんと回復助かります。納刀が間に合わなかったせい。じゃしっぽちょうだい。おつフォーラーが見えない格好じゃん。ててて。うわー。よいしょ。わーっと。ちょっと待って。よし。あれ？なんかめっちゃ今ハテナマークが頭の上に飛んだぞ私。よいしょ。あー無理だ。あっと。で、何それ。でも
まだ遠くになんないんだ。うわ、邪魔だな、バイト。あと逃げるところにこれがあるとうざい。うえごめん、沢渡さん、もうちょい待ってね。ごめんね。はい、お疲れ様。帰ろう帰ろう。ナイトレスしたー。よし、これで4人揃いましたね。これでいいや。よし。それじゃ、こう、どーんと。はい、次、なんかリクエストあったらどうぞ。ルハン、ゴチでーす。
無職のアイル、猫戦士、よし。ピーロー。ガブラが私もガンヘッドさんより知った貢献だろう。そうだね。Hello. Hello. なおぱなととれ。だから、でまた大ベドでっか。クエストの受注承認しました。今を使ってるマイクね、でかいだけで性能はほんとカス。ほんとカスだ、これ。よくさ、ラジオのさ、よく収録現場にありそうなさ、感じの、マイクでさ、ネジとかでさ、ディスクにさ、くっつけるやつなんだけど、あとでかいだけで場所は取る分性能これでしょ？一緒に頑張ろうね。でね、変なとこね、大タッパだからね、配線とかそのままだからね、たまに、配線引っかかって、おっとっとってなると、このマイクで頭ぶつけるんだよね。いたっ！ここ。助かったよ。だから、以前使ってたのはね、スタンド式だったんだよね。三脚立てて、同じような感じのマイクだけど、小型でさ、そういうのまたさらそうかな。
あーっとこれ無理。よいしょ。ねえねえにゃー。ねえねえにゃー。よいしょ。スタミナかな。よいしょ。あ、回復しよう。避ける方向間違えた。微妙にジャスの回避がこうくれるな。よし。にゃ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 。罠を置いたよ。注意を引いてみるね。攻めるのに集中するあまり回避するときスタミナがない。今気づいた。置いて。あっと
よこしと目をつくい危ない。助かったよ。ありがとね。終わりたい。よいしょ。うわーっと危ない。あ、スタミナ。だよ。俺チャキン。攻めすぎた。チャキン。ワン。よいしょ。あ、どんどん負けた。そう。いいよ。罠を置いて。慣れてくると楽しい俺。
はい。うわー、避けた後これはきついぞ。ありがとう。よいしょ。ナイスノリ。スタミナ。オッケー。終わった。じゃん。よし。わっと危ない。うわ、いった。あ、嬉しくないな。よいしょ。なあ、厳しい今のは。頑張れ頑張れ。おっと危ない。
様でしおた。疲れ様でした。慣れると楽しいね。刀剣も。Det är mer mazalike. 誘導弾一発無駄撃ちして3回目誘導できんかったね。あ、全然大丈夫、大丈夫。あ、だから完成してますって言ってたんか。私は持ってくるアイテムミスってスリンダーすべてからってる。ああ、なるほどね。任せるがよい。初めて構わんか。大丈夫だよ。うん。任せるがよい。暗黒騎士、暗黒騎士ってあれじゃないの？体験でしょ？うわ、外れだよ、これ。いっぱい痛い。腕の見せ所よ。スタンプ見て、ショートカットの誘導先行はゼロと言っておいて見せたら、あ、確かに。アーティアか。腕の見せ所よ。あ、毒族。竜。これ、竜、あった。間違いないわ。おお、アーティアか。腕の見せ所よ。怪獣。ボンってダメージを直接取って D から雷属性、倍進アップ。いいんじゃない？あ、でもあれか。ナギア装備つけないと無理か。任せるがよい。間違いないわ。あ、私もないですよ。ないですが、今のは明らかにおかしいでしょ？双剣って体験の、なんか特有スキルみたいに出ても困っちゃうじゃん？任せるがよい。解体。不足などあろうものか。全然使わなかった結果、金欠ウルストタイムコパッとしています。じゃあ、なるべくね、5倍の高いの行きたいね。
魚ペド連戦だけど大丈夫？あ、僕も言ってねと。ぽいな。僕もいいよ、行こうか。じゃあ、ゴグマティ行ってからまた大ベド行ってますか？ゴグベド。なんか力が聞こえる。木の双剣。どうせなら双剣練習だったら、木の双剣食っちゃえ。あ、じゃあ、貼っといていただけると助かります。ゴグベゾって言いそうになった。ゴグマジオス。任せるがよい。間違いないわ。よいしょ。古代の技じゃな。やってみよカリュウに力、高級に知らせ。まあ、いいや。やってみよう。間違いないわ。不足などあろうものか。そりゃ。最適楽。これで行ってみよう。はい。お待たせです。準備もろもろ、どうぞお忘れなく。ティーク・ダバリア。
よし。お願いします。よし。頑張りまーす。アウトもね。届いていますね。ぜひ使ってください。歌よくれなかった今。ごめんって。なんか距離感がわかんない。刀剣だと当たってる、当ててるつもりではいるけど全然当たってないんだよね。私が受ける。ありがとう。助かった。助かったよ。オイル入ってる時に火属性でダメージを頭を与えて爆発とかしないのかな。ありがとう。なんかこういった距離感がわかんない、違うから。ありがとう。よいしょ。
うちの子はどちらに、よいしょ。で、あはっとは、うちの子、うちの子、おりゃりゃー。なんかさっきアディエスたちと一緒に噛まれてるのに仲良しはしたくないな。B ボタンのマーク回転でぐるぐる切りで近づいた方が切りやすいな。じゃりょう。とて遅い。セクレトで足場を伝って追え。さて状況を確認しましょうか。ここ危ない危ない。あ、怖い怖い。私の方と同じことしちゃって。肥やし玉じゃないよ。ちょ。
うわけには。これを使う。いけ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 。気持ちいい。これ痛いし。ああ、怒ってる怒ってる怒ってる。頑張ってまーす。あ、抑えめにしました。今回は怒られるんで。攻め時は今。おりゃりゃおりゃりゃおりゃりゃ。仕掛けてくるわ。痛い。ここだ。私の後ろあたたたたたた。おっと。あ、草が出た。回避できます。うそ。あ、ムーは早いな。小型ハリウッドを使います。ありがとね。イモちゃん。
収めます。よし。いやー、ありがとう助かった。攻め時は今。そりゃあ、攻めれるときに攻めておく。おっちゃい、つける、セリフ。だったるー。私の後ろに。はい、お疲れ様でしたー。あ、なんかいいの出た。あなたも幸運の持ち主なのね。君と狩りをするとあの日々を思い出すな。昔のことです。もう遠い日々の。クワガハ流島が邪魔くさくて掘れないんだよね。よし。デリデリ。ありがとう。ちょっと一休みしてから大ベド行きますか。そして今気づいた。早期にしてから死んでない。なんで？相性はいいのかな？あ、いいしたんで、了解。じゃあまた遊ぼうね。時間あるときね。ゆっくり寝てください。お疲れ様です。あ、それはある。重々にある。回復は、みんな、早いから。あ、爪いいな。見た目猫だし、爪で引っかくか。間違いない。見ててよ。よし、これでいい。見ててよ。よあ、これ別個。間違
違いない。見ててよ。色もつくつ。手貸せよし、これでいい。見ててよ。不足などあろうものか。えーっと。今しか行けないクエストがあるね。とりあえず、笛を吐くときも、では張り切ってお願いしますね。もう一食いくらい大丈夫だし。食べなくて。これは死ぬも大事。あ、ティータイム。押されてる。ひどいな。私役をしてって、あのおばちゃん。デイタイムな。サボテンだな。わ、字幕終えた。どうぞ。よいしょ。よろしくお願いします。よろしくね。頑張ろうね。ここ。どうしよう。この時間になってくると微妙にちょっとだけお腹すくんだよな。ここ。よいしょ。
ブレラ。やばっ。おう、回避するのにスタミナなかった。よし。ペットがやばいやばいやばい。あ、愛心なの忘れて、普通にモンハン真剣にやってるだけだった今。危ない危ない。よいしょ。よいしょ。痛いよ。オッケー、なんか面白い刀剣の武器スキンないかな、モッドで。配信終わったら見てみよう。
いしょ。たったったありがとう。うわいた。うわう。よいしょ。うわう。怖いタイプ。なんつんだ。いいぞ。ワン。いや。注意を引いてみるね。罠を設置。こちらこっちこーい。よいしょ。あれあれやった。一生懸命やってます。これでも一生懸命やってます。맞추고 지금 살아서 있잖아요. 거기. こ
そういい練習だ。よいしょ。痛い。ちょっと回復ありがとう。よし、やってまーす。いいだはしゃいで子供が転んだみたいな転び方しちゃった。よし、いた。だからショッピングモールとかさ、楽しくて走り回ってる子供がさ、調子こいて転んだような転び方しちゃって。種類を聞いてみれます。よし、おりゃ終わり。うん、頑張れ。
痛い。中止こいた。ありがとう。はい、お疲れ様でした。アルシュビルド。でもじゃあ次でラストにしましょうか、今日は。ラグモチャーレスピング。ラスト何しようかな。目はでめくしたした、久しぶりに。こっちの軽めの方で。クエストの受注承認しました。でもよいしょ。まあ、これでいいでしょう。ね、対戦か？あ、起きた？ごめんね、ちょっと待って。私の姿も動いてなくない？あ、オッケーオッケー。だってそっち行く。B 添削。なんで私は参加する側になんねえよ。だから。
乾杯したいんですが、枠空いてますでしょうか？Was got to tell you. と、はいあの、またお声掛けくださいろんなのあるんです、どれ。ほら、ほら。これ。泣いたりね。よっと。あ、そんなんもありますんでね。さて、じゃあ、貼り直しまーす。クエストの受注承認しました。ね、おそらくオメガの電子兵器かと思われる。モアイラ・クルナという電磁兵器を使われた可能性があります。はい。改めてラストよろしくお願いしまーす。それでは行きましょうか。よいしょ。これ飲んで。あ、あれ惣菜。チェックポイント？まあいい。あ、じゃああれもの。いた。鉄焼かれる。尻尾が。
ナイス。やば、やば、危ない。やばい、カツ。あーくそ、間抜けれなかったか。わっとー。おい、旅行い。やば、ごめん、中途半端なとこ行っちゃうかも。うわ、ど真ん中落ちちゃった。申し訳ない、ごめん。トイレ行こう。よし。
ありがとう。あれ来ない。うちの子が来た。嘘。ごめん。いやー。どこ行く私は。めちゃくちゃ弾かれてるわ、こっち来たら。よいしょ。うわ、そう。はい、よし。こいた。早く会議のタイミング完全を遅く合わなくなってる。ごめん、ありがとう。よし。タタタタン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 と。ナイスー。やっとー。
あやとさん、たまおめに。じゃあ、桜ボックに、締めますとね。もう桜って時期ではないです。なんとなくやりたくな。よいしょ。どのポーズにしようかな、今日は。こうやっていい？スクショもと、混ざれる方はどうぞどうぞお入りください。ピー。はい、私は OK でーす。はい、こちらこそありがとうございました。で、ちょっと待ってね。そういうことない。明日が FF7 の日っけ。もう日付変わって30日とですね。明日は FF7 の、夢とギバースに向けて頑張ってるから、夢ってやって、日曜日またモンハンですので、よかったら、また遊びに来ていただけると嬉しいでーす。はい、じゃあ、ここで今日は締めさせていただきます。チャンネル登録、高評価と、まだ X 更新したいんで、まだ X がいいです。で、って言い方もなんだけど、まだね、X の方は、救命のままなので、はい、ちょっとこの後、いじろうと思います。はい、じゃあ、最後まで皆さんありがとうございました。と、あと、本日から、バニラエルとして、改めて配信頑張っていきますので、皆様よろしくお願いします。じゃあ、ゆっくりお休みください。お疲れ様でした。エンディングおやすみー。